人間よりも8000個も多い3万1000個の遺伝子を持ち、驚異の生命力を示す。 DNA は約2億塩基対と小さいのに多くの遺伝子を持っている。日本のミジンコは全て北米から来た外来種である可能性が高い。最初はたった4匹から始まり、単位生殖で日本中に広がっていった。700年から3000年以上前に2匹が最初に日本にやってきたとされる。国内300カ所以上での調査で DNA 解析による起源が解明された。遺伝子解析により日本国内での有性生殖の形跡がないことが判明。北米のミジンコと遺伝的に近い関係性を持つことが確認された。4つの遺伝子タイプのみが存在する不思議な生態。どんなにすごくても最終的に捕食される。